このステージに夫婦で立ってるよ。いやもうなんかいつも僕がここはヒーローステージで出る側なんですけども、はいはい、まさか夫婦で出るとは全く思ってなかったので、いまだにちょっともう夢のようで不思議な気持ちになっています。ね、あの私24時間ほぼほぼウルトラマンを見ています。先週から始まったトリガーはもちろんなんですけど、やっぱりパパの作品であるコスモスも大好きで、もう毎日のように見て、ね、もう何十回も返信をしてます。辻さんがですか？あ、私怪獣、怪獣なんですけど。ウルトラマン、ウルトラマンティガ、そして新ヒーロー、ウルトラマントリガーです。めっちゃ泣きそうなんですけど。生のウルトラマンたちですよ。いや、うん、なんかめっちゃ泣きそう。辻さんが担当されておりますが、こういう場所でね、自分もどうしたらなかっていう。いや、だってめっちゃ見てるんですよ。ちょっと、ね、なかなかね、こういうね、いやなんかウルトラマンと本当に絡みがないからね、今までね。じゃあやっぱりね、あの子供が好きな中で応援してる中でこんなね幸せなことないなと。ごめんなさい。はい、いやもうその涙でウルトラファミリーの一員となった証だと思いますよ。はい、うん、すいません、はい、撮ります。あ、ちょっと号泣してるんで、ちょっとあのなんかティッシュかなんかハンカチかないですか？ティッシュをお願いします。綺麗に飛ばしてください。どうします？泣かないで。嬉しい涙なのかな。綺麗な涙をありがとう。そうですね、あの今日は夫婦でアンバサダーに就任ということで、ウルトラマンの登場でまさかの、感激の涙を見られるとは僕も思ってなかったので、本当にでもなんだろう、ウルトラというものを、改めて愛してくれてね、本当に嬉しいですし、これからも頑張っていこうな。なんか僕の中でまた新しい妻の一面を見られて、とても嬉しい場面でした。ね、暑いぜウル様、皆さんで、ね、暑い夏ですけども盛り上げていきましょう。よろしくお願いします。ありがとうございます。結婚して15年、あのウルトラマンコスモス の母としてっていうんですか、妻としてあのウルトラマンをあの応援してきたんですけど、今ここに来て夫婦でアンバサダーをさせていただけたことに本当に光栄に思っています。本当にあのやっぱり自分が今親の立場で、子供が大好きなそのウルトラマンっていうのは、子供が好きだとやっぱりお母さんお父さんも好きになって、またおじいちゃんおばあちゃんも大好きになって応援していくんだなって、私自身もすごく痛感させていただいているので、本当にあの小さい子からおじいちゃんおばあちゃんまでたくさんの方に、このウルトラマンというものを応援していけたらなって、私もその一員として、はい、あの力を合わせてあの応援していけたらなと思っていますので、この今こんなご時世ではありますけど、あの夏の思い出の一つとしてあの楽しんでもらえたらなと思っています。はい、今日は本当にありがとうございました。ありがとうございます。それでは次にムービーの皆様に目線をお願いいたします。暑いぜウルサマ。私こっちですよね。ありがとうございます。さあ、そして